都庁では新年1回目の知事会見が開かれました。2020年に向け都内に新たな迎賓館を作ることを打ち出していた知事は、浜離宮恩賜庭園にあった遠慮館を復元し、和風の迎賓館を設けることを発表しました。特別名勝特別史跡に指定されております浜離宮恩賜庭園におきまして、近代日本最初の迎賓施設でありました遠慮館を復元し、歴史的文化遺産を次世代に継承するとともに、国内外から訪れる人をおもてなしする迎賓施設としても活用いたします。浜離宮にあった遠慮館は1869年に1430平米の木造平屋として建てられたもので、明治時代には迎賓館として使われていました。現在は更地となっていることから、東京都が設計図をもとに復元する方針です。2020年のオリンピックまでに完成させる予定で、船を使うと豊洲や有明などの競技場も近いことから、 VIP のおもてなしにつなげたい考えです。東京にも素晴らしい職人がたくさんいますので、みんなの力をそこに結集して、日本文化のその一番いいものを持っていきたいなというふうに。舛添知事は建設費の総額は未定としていて、まずは測量や発掘調査、設計に必要な経費としておよそ1億円を新年度予算案に計上する方針です。